こんにちは、ライブハウスです。今回はアルカリカラーについてお話したいと思います。アルカリカラーとは一般的に使われているカラー剤のことです。白髪染めから明るいカラーなどいろんな種類があります。大体の方はこの白髪染めをアルカリカラーでされている方が多いと思います。ハーブカラーといってアルカリカラーのものもあるので注意が必要です。白髪染めで黒くするにしてもアルカリカラーはキューティクルを開いて髪の内部に発色していきます。キューティクルを開くためにはアルカリ剤を使用しているので髪のダメージが伴います。髪がダメージを受けるとボリュームがなくなったりパサパサしてツヤがなくなってきます。そんなお悩みを持っていることはたくさんいると思います。まさか自分がこのパサつく原因がアルカリカラーだなんて思っている人も多くないと思います。そんな方にはアルカリ剤オキシドールを使わない酵素カラーがおすすめです。気になった方はホームページをご覧ください。では